るかもしれないですけど、こちら足の方に行きます。ありがとうございました。指定コインさん、ありがとうございました。練習してないように思えないですね。素晴らしい。ありがとうございました。あんまり緊張してないかなと思います。さすがに結構緊張して、もう手が震えて、でほとんどなれなかったんですけど、おじいちゃんおばあちゃんが選んでくれたのが良かったと思います。もうちょっと練習して頑張りたいと思います。はい、そうです。